丸重グループ。より良い形を作り、街を作る、社会を作る。公営建設株式会社。丸重グループ、公営建設株式会社の提供で、10号割物30連、大スターワインをお送りします。短い星のに関東の仮に揺れる言葉にならない切なさに黙ってと叫ぶ川さ夜空に夜街路樹はあの日のささや丸重グループ公営建設株式会社の提供でお送りしました。打ち
最後までご観覧いただきまして誠にありがとうございました。おかげさまで第97回全国花火競技大会も無事終了することができました。本日参加の花火師さんが打ち上げ会場よりトーチを振って別れを惜しんでいます。ご観覧の皆様、お手持ちの懐中電灯、ペンライトを振って花火師さんに感謝を込めてエールを送りましょう。全国花火競技大会をご観覧くださいまして誠にありがとうございました。これからも皆さん喜んでいただけますよう斬新な企画でお待ちしております。またお会いできる日を楽しみに。以上をもちまして第97回全国花火競技大会を終了いたします。